ここら辺サーフ釣りしてる人少ないですか？いや、僕、初めてここと、まあ、いい景色だな思って、釣りもするんですけど、何釣りするんですか、ここで。僕は普段大阪とか、まあ、和歌山もうちょっと行くときは、仲間と行くときはもうちょっと稲荷とか、この辺まで走って、エディング、友達は来年やって、今日もこの時海沿い走りながらちょっと来たらちょいちょいやっぱ投げてる人おったんで、まあまだ釣れるんかなとか。サーフはね、ここら辺はあんまり釣れないイメージは。あそこのもうちょい奥のところとか行けるんですか？僕もあんまりね、僕、基本ブラックバスだからね。バスの時にブラックバスだからね。サーフでも、まあ、時期とかによっては煽りとか上がってくるかなとか、池とかでも煽りとか、半ノアとかでも上がるって聞いたんで。磯の浦婦人工科クラブよりお知らせします。ただいま年末特別警戒中です。年末は何かと慌ただしい日が続き、注意力が散漫となりがちです。火の取り扱いや暖房器具等を使用する機会が増え、火災の発生が多くなる時期でもあります。磯の浦地区より火災を出さないようご協力をお願いします。以上、磯の浦婦人防火クラブよりお知らせしました。結構しかも今どこの漁港行ってもわりかし空いてるかなっていう感じがしますね。そんなでも釣りブームやから。確かに。今はね、ものすごい。人はね、間違いなく増えてないんで。あそこになんか釣りで行けるから。向こうのね、何してんのかな。あそこで釣りで。あぶったら、青森とかって朝間の方がね、有名なところも朝間の方が。青森してるけど、タコ釣りのね、リードとサーモンを売ってるんで、こっち釣りギアがあるんだけど、天然とかの方やってみたいけど、釣れるのかな。いや結構でも上がってるって聞いて、でも最近は聞かないですね。ネットインスタとか見てても全然なんか、ここで上がってんのよ、全然。みんなやっぱ場所ポイントから行けないじゃないですか。こっちら辺はね、タコ釣り禁止やから、だからわかんないけど、街を使うかってことね。タコ釣り、日本の感じ言ってたから、ネット見たら釣り禁やってるから、そんなとこも多いからね。シーズンはだいぶ寒かったけど、あと、アジングとか、ライトカットでちょっと無邪気な人は、ちょっとそんなゲーム感覚でちょっと遊んだりとか、行くとしたらそれ嫌いかなとか。大阪ですか？大阪、僕、泉市なんで、岸和田の近くです。岸和田。まだ貝塚人工島とか、堺とか、結構あるはあるんですけど、でも、この前水の内、駅抜き、ホテルのとこ行ったんですけど、朝間行ってもあかんかったし、夕間行ってもあかんかったし、結構古かったしね。木の関係の方やからね。農機の方に来てるからね。だから川とかで。奈良とかは結構段も多いからね、ブラックバスとかも釣れるけど。結構寒くはなってるから、魚の癖も上がっては。ゴムとかになるらしいけど。やったことがないよ。それだよね。なんで今日はありがとう。今日はちょっと楽しい海見る。今日はずっとバイクずっと今年の秋ずっと中学から友達行ってて、バイク全然忘れないでバイクに乗って。ラーメン食べて帰った。
売りそうだね。和歌山どこかな、ダンタレ、なんかレンガ部の方が一番遠いかな。ボートン製麺所、あれもわかんない。元天皇が分かる。自動系なんですね。丸三とかも結構いいんだ。和歌山市内わかんない。高いの方が結構美味しいラーメンね。も結構あるからね。下の地ラーメン屋さんそんなの美味しそうですね。美味しかった。あれなんすか出来たて。何なんですかね、あれ、結構同じような、なんか、似てるのかな？全然かな。あれ、これだからね。すいません、クリームだ。また。はい、すいません。
う